いや、私たちの方が後なんですよ。どうやったら伸びますか？めちゃくちゃ伸びてるやないか。これ報酬だよね。報酬をもらうということは税金も納めますか？アンチコメントに対する対応はどうしていますか？ YouTube を仕事としていて一番大変なことは何ですか？自分が自分の上司。Sometimes even if you work hard, you don't get. それかな。自立できる程度の収入が得られる目安ってあると思う？テスTest. Let's go. いいと思う？これで。Sponsored by Zumo 似 Day. てない。それいいんだよ。ザクロの。ザクロはね、老化を防ぐして細胞を良くするの。はい、皆さんこんにちは。今日は純次男こんにちは。智也長男と一緒に仕事に関する私たちは YouTuber をやってるんですが、その YouTube に関しての質問にお答えしていこうと思います。Let's go! 皆さんは YouTube って仕事だと思いますか？どう？僕らカメラです。仕事だと思う？仕事だと思います。人によると思います。うん。人によると思う。でも仕事にもできると思います。仕事にできる。でもwanna hear a classical Tomoya move? 最初からやる？最初からやるの？まあいいよいいよ、大丈夫だよ。これなんか変に入れてたし。大丈夫いいよ。まあその仕事かどうかっていうのはいろんな質問に答えながら徐々に考えていきたいと思います。まあ私は仕事と思える。智也と純も仕事ってまあ今はね。でも例えば中3の頃は中3高1の頃は普通に遊びだったし、高2も僕多分高校出るまでは遊びだったよ。確かに僕ももちろん高校の途中からちょっとなんかこれはもう頑張った方がいいなってなってきた。それはどうして？中学校卒業して、僕中2とかに最初の1本とかだよね、確かあげて、でそれからもう高校の 1,2 年目まで低キャップも決まってなかったし、好きな時になんか1ヶ月に1本の時もあったし、週に2本とか週に3本の時もあったし、適当にでもそんな結構少なかった感じで、高校の途中に顔出ししてそれでちょっと伸び始めたから、これは頑張れるなと思って。純が初めて顔出ししたの覚えてるね。質問コーナーじゃなかった？そう。あれ超面白かった。面白ファクト言っていい？ファンファクト。ディスかもしれないけど。ディス？音声だと。何それ？まあ言うよ。その質問コーナーで実はお母さんのカメラ借りたんですね。ビデオカメラ。だからマイクめっちゃいいよって言われて、マイクめっちゃ悪かったんですよ。そうなの？どれ？覚えてない？ビデオカメラ使ったじゃん、僕初めての。あれ？そう。あれでマイクめっちゃ綺麗に聞こえるよって言ったらずっとザーッととか入ってた。本当に？そうそう。覚えてない。覚えてない。まあでも初質問コーナーにしては悪くなかったんじゃない？初顔出しにしては。ディスられました。ごめんなさい。でもあれ面白かった。それのきっかけでなんか、あれ本当に面白かった。それがきっかけで、もっと頑張ろうみたいな、顔出ししてちょっと伸びて、そっから仕事っぽくなったかな。なんか彼女がいない、彼女いますかって言って彼女いませんって言って紙に書いて覚えてる。まあ面白かったよね。僕も智也はいつ頃から仕事って思えるようになった？僕純とちょっと似てて、なんか高校高1高2高3進むにつれて YouTube がどんどん伸びて、そうだよね。それにちょっと集中しすぎて、学校の成績がちょっと悪くなったんですよ。卒業するぐらいの頃になんか数字も伸びてて、これもしかしたら仕事でこれやった方がいいんじゃないかってなったね。そしてダディと話したりいろいろ。だって智也すごい集中してやってたもんね、 YouTube ね。毎日集中するっていうか、もうそれ毎日出してたよね。だってあれ毎日出して IB 取れないと思う。だって学校の途中も毎日出してた？ほぼない。
だって出してた。あれすごいなと今考えると思う。僕もフォートナイト学校から帰ってきて毎日はさすがに無理だ。ジュンの動画はもっと編集凝るじゃん、僕のやつよりは。まあでもトモは毎日2本と編集、放送もしてた。それは、いやそれは高校卒業後。いやそれもすごいと思う。でもすごいよ。でもそのせいで税金じゃなくて成績が悪くなったよ。まあでも伸びてる時ってその時しかないから、それはそれで良かったと思うよ。勉強っていつでもできるじゃん。でもまあそうだね。そう言ってエグマ先生が言ったんだよね。勉強はいつでもできますからって言って。だって僕がまだ学校通ってる時に、学校行くのに7時10分ぐらいに出るんですね、家を。出る直前に毎回友の部屋からアラームが鳴ってたまに撮影始めてるの。朝？いやジュンがピンク・フロイドのタイムが流れて、僕が卒業した後か。そう友が起きて朝撮影してるの。すごいよね。すごいよね。で覚えてる？その前だけど中学の頃シャワーの中で「はいどうも皆さんこんにちは」そう恥ずかしい。なんていうの、発声の練習すごいよね。シャワーの中で。でもなんか私もその YouTube をやり始めてこの友也と純の気持ちが分かった。なんか伸びてる時って脅迫観念じゃないけど毎日出さなきゃっていうなんていうの、そういうプレッシャーにちょっと来るよね。プレッシャーが来ない来たでしょ。来なかった？僕は好きでやってたの？高校卒業した後、そのアンドラ行って多分一番アップしてた頃は、もう普通だった。アディクション。ほぼ。本当に。でも本当にそうなの。それしか考えられなかったもん。でもプレッシャーもあるでしょ。明日もあげなきゃ。いやだってアンドラ住んでた頃って僕ほぼ何もしてなかったじゃん。明日もあげなきゃじゃなくて、何をあげようじゃない。だったね。だって時間一日中あって、ママは料理して、子供の面倒を見て、いろいろあるじゃん。トムがアンドラ行ってた頃は一人暮らしだったんだよ。で家からあんま出なかったんでしょ。ジム行ってスーパー行くとか。そうだからそれしか考えてなかったね。あと仕事も、YouTube もう大体2時ぐらいまでには終わってたから、その後はやりたいゲームやったり映画見たりしてた。でもうちに暮らしてた時もそうだったよね。毎日やってたよね。なんか2016年に高校卒業して、なんか結構引きこもってたね、最初の2年間は。でも毎日作ってたよね。だってそれにハマってたもん。フォートナイトを始めたのはいつだっけ？2018年じゃん。2018年だった気がする。その前はマインクラフトだったね。だってさ、フィンランド来なかったんだよね。ニューシーズンが始まるとかなんとかね。それももうお金払ってるのに、あれは本当に。でも僕が払ったよ。そう、友也が払ってでキャンセルできなかったのね。でももう本当にもったいないから、来てやればいいじゃんって言ったのに、動画作るからって来なかった。いやすごいすごいね。でもあの頃あんまフィンランド興味なかったけど、今はもちろん興味あるけど。そうなの？実はだって新シーズンだよ。あの頃新シーズンといえば一生の楽しみだったから、あんまやらないですよ。はい、じゃあYouTuber はね、睡眠時間が取れてお休み取れますか？はい、なんでしょう。睡眠時間が取れてお休み取れるかっていう。なんか仕事で会社に行ってたらさ、別にすごい忙しい仕事もあるけど、日本は長い時間働くっていうけど、でもある程度8時ぐらいに帰ってきて普通に寝れて、でお休みも有給ってあるのね。金もらいながらやって。そう3週間とか1年間で、2週間3週間とかあると思うんだけど、 YouTuber はどうだと思う？睡眠は取れると思う。睡眠取れてないなら別の理由だと思う。
遊びすぎとか、あとまあそんななんか睡眠とか休みが削られるほど、動画撮影とか編集とかに時間かけてないから、だから大丈夫だよね。睡眠は取れます。睡眠は取れるし、一つだけ、毎日投稿してる YouTuber だったら問題があるのは、週末休みじゃないのがちょっとめんどくさい。めんどくさかった。そうですね。逆に週末の方が平日より大事じゃん。だから前はまあちょっとめんどくさかった時もあったけど、まあでもそれも事前に動画撮っとけばいいんだけど、まあでも YouTuber って週末の方が大事じゃない、だからなんかよくやったのが友達とか週末後遊びに出かけるんですよ。僕はそれを何回か動画撮ったり、朝アップするためになんか朝パパって編集したりとかはありました。そうね、こちら私たちはスペインに住んでるので、日本の夕方なんだよね、だいたい動画投稿するのが。だからそれはこちらの朝なので、朝の10時とか11時にねアップするためにその前にパパって編集して、でも多分なんか編集者とかチームとかちゃんといるなんか実況者とか、まあ中にはちゃんともう超動画ため撮りして、1ヶ月後、2ヶ月後まで動画もう全部溜まってる人もいる。すごいね、それは。その人たちはもうリスペクトしかないよ。本当ね。ずっと撮影してるってことでしょ、ほぼ。もう撮影してチームに渡して全部やってくれるんだよ。でもママもすっごい頻繁に動画上げて自分で編集してた時すごかったよ。すごい疲れた。寝る間も惜しんでるかな。まあでもママは子供6人だからね、ちょっと違う。そうだから夜子供が寝てから編集してたから、夜遅くまで編集して、で特に金曜日とか土曜日にアップしたかったから金曜日とか夜遅くまでやってたのを覚えてます。YouTube で成功されてるお二人ですが、別の仕事を考えたことはありますか？もちろんあります。何？まあ YouTube 以外のことをやりたいなってこと。最近のOK。子供の頃の話かと。子供の頃はもちろんサッカー選手でしたけど、それはもう僕も夢は朽ちたというね。夢はバルセロナ引っ越してサッカー選手になりたいなと思ってたら、サッカー留学の子が日本から来てレベルが違いすぎましたね。すごかったよね。夢が破壊されました。まあYouTube もいいんですけど、2人も賛成すると思うけど、 YouTube やってる時って、特にたくさんアップする時期、頭の中が YouTube でいっぱいなの。例えばブログとか日常動画とか撮るときは、もう街中歩いてる時も次動画何にしよう、ここどうやって撮ろうとか、これツイートしようかなとか、これストーリーに載せなきゃとか、ずっと頭が回転してるんですよ。でアップした後もこの動画どうなってるかな、ちょっと再生数があれだからサムネ変えてみようとか、全部もうずっと回転してるんですよ。だからなんか前もママと話した時に言ったけど、家族旅行とか行く時、特に僕ブログしてる時とかは、結構仕事感覚でブログしてて、たまになんか今日はブログしないで家族と時間過ごしたいとかって日もあるじゃん、そういうのもあるから違う仕事もやってみたいとは思ってます。どういう仕事？今やってるビジネス。でも結局はどっかの会社入るってよりは自分で何かをする。自分で何かやりたいです。僕も昔からオフィスみたいな、オフィスで働くのは絶対嫌だ。ダディすら言ってるもん。もう今更オフィスで働くのは嫌だ。ということで、みんなダディはね27年間銀行で頑張ったんですけども、うちの子供たちはそれよりは自分で何かをする、それができたらそれが一番だよね。最近YouTube は僕は上げたいものを上げて、待ってね。
僕はもう YouTube に上げたいものを上げて、他はまあビジネスとか投資で稼げたらそれでいいかな、そうね、それが一番かな、もしそれができるならね。大きいから質問来てるよ。どうやったら伸びますか？どうやったらめちゃくちゃ伸びてるやないか確かに大きい伸びてるやん。オッキーさんっていう英語の街中でインタビューして、多分 TikTok で見たことある人多いと思う。質問来てました。どうやったら伸びますか？逆に聞きたいです。逆に聞きたいです。オッキーさんすごいすごいよね。すごい。なんかね、人に道歩いてる人にインタビューをしていろんなことを聞いたりとか、ね、英語に関する質問とか英語で質問したりね、日本でしてる YouTuber さんなんですけども、ね、面白い。どうやったら伸びるかでもなんかあるアドバイス？どうやったら僕が、結構数ヶ月前から取り組もうと思ってて、あんまり習慣にできてないのが、ショーツ。昔僕とトムが始めた頃は、YouTube ってもうゲーム実況とか、そういう長動画を投稿する場所だったんですけど、最近は TikTok とかインスタリールとか、YouTube ショーツとかで数十秒の動画がめちゃくちゃ見られるんですよ。見やすいし、だからその登録者を増やしたいならショーツ、コンテンツ、今は結構ショーツ強いと思う。伸びやすいし、だから僕やろうと思ってるんですけど、なんか習慣がつかないんですよ。わかるわかる。なんか例えばショーツとか最初にできた時に YouTube 側は新しいものをプロモーションしたいから、そのショートをプロモーションするのね。だから伸びるわけよ。例えば、インスタがリールを始めた時に、リールを上げると結構伸びてた。なぜかって言ったらインスタがリールをプロモーションするのね、だからそういう時それに乗ると伸びますよね。今でもちゃんとオッキーさんやってるから、オッキーはすごいいいやり方でやってると思う。でもショーツとかは、新しい視聴者を手に入れる方法では一番いいと思う。だってもう簡単に20秒動画とか10秒動画とかをパッパッパって見てる人が多いから、ちょっとでも関連してる動画が流れてきたら、あ、この人面白いと思ってくれれば、はい、登録者プラス1だから、頑張ってくださいね。あとは一個一個もっと早くいくね。いや結構話しすぎない企画撮影編集どのパートが一番好き？ゲーム実況は撮影、もちろん僕もゲーム実況は企画と撮影かな。日常系は編集かもしれない。本当に。そう、でも撮影が失敗して何回も繰り返すとちょっと悲しくなります、ママは全部好き。編集好きなの？編集も好き。編集もなんかもう面白いところがあったらすごい自分で笑いながら編集してすごい楽しい、編集がうまくできたらすごい楽しいんだけど、でも、あまりにもプレッシャーになりすぎて、何時までに明日の何時までにこれやらなきゃって、そうなると嫌なの。だからゆっくりと自分のペースでできるんだったら全て好きです。すごい楽しいもんね、YouTube って本当に楽しいので。編集僕最初ハマったもんね。確かにハマる。僕もしいつか実写チャンネル作るとしたら多分自分で編集すると思う、でも今は、じゃあこれは自立できる程度の収入が得られる目安ってあると思う？登録者何人、再生回数何人など。目安？っていうのは私が言うよ、ないと思うの。目安ってなんか例えば1本だけでもすごいバズったりとかしたら登録者そんなに1000人は必要なんですけど、最小限の収益化するね。でも条件が満たさないといけない、でもなんかバズったら収入が得られることもあるよね、バズるのが続いたら。でも大体1個のバズり動画で収入は入んないでしょ。どれだけバズるかによる、やばいほどバズったらそれは収入になるけど、but it's just one hit wonder. What are you gonna do after that? でしょ？その後は何もできないけど。でもまたバズらせる。
自立できる程度の収入が得られる。だから自立できないじゃん、1個のバズりじゃ。だからまあ登録者は関係ないんじゃない？登録者は関係ないね。もちろん1000人以下だったら収益できないけど、でも登録者はいくら儲かってるかとは全く関係ないと思う。まあ、チャンネルにもよるけど、チャンネルにもよるけど、普通に200万再生毎月安定して取れてたら普通にサラリーマンぐらい稼げるんじゃない？息子小4が YouTuber やプログラマーに憧れてます。まず何にプログラマー？プログラマーかっこいい。一瞬プロゲーマーかと思ったプログラマーすごいな、ね、まず何に触れさせてあげたら良さそうですか？小4だったらコンピューターだよね。もうそうじゃない？パソコン触れさせてあげれば勉強になる気がします、コンピューターでプログラミングに憧れてるならなんかプログラミング勉強させれば、いつか Google とかで働けるんじゃないかねそうですね。すごいな。今後大学に行くとしたら何を学びたいですか？歴史なんだろう。でも僕歴史好きだったけどね、高校で。面白いよね。僕は映像、映像とか編集とか、もっと上手くなりたいです。ああ、なんかビジネスじゃないけど、アカウンティングっていうの？普通になんかビジネスやるときに便利なことを学びたいです。なんかいっぱい知ってるけど超ベーシックなことを僕マジで知らない気がすることが多いから。じゃあビジネスマネジメントとか？ I guess something like that。YouTube を仕事としていて一番大変なことは何ですか？自分が自分の上司。自分で自分をマネージしないといけない、その時間とかないから。一番大変なことはかもね。一番大変なこと。でもそれ一番楽っていう面もあるよね。いや、自分が働きたい時間に働けるじゃん。いや、でもそれで働いた分だけもらえるっていうそうね。やつじゃん。Sometimes even if you work hard, you don't get more。それ悲しい思うんだけど、それ智也が言ったように頑張ってもそれ再生されなかったりすると、それだね。頑張ったのに再生されない動画があるとちょっと悲しい、一番力入れた動画が一番再生されない時が一番悲しい、それね。まあ大変っていうかちょっとしかも YouTube って動画アップした後にアナリティクスのアプリ開くと、literally、順位が書いてある。1位から10位って思いっきり書いてあって、それが10位とかだと結構、うわってなる。そうね。過去10本アップした動画のうちに何位の成果を残してるかって、もうそのままパッて書いてあるんですよ、一番頑張ったやつが10位とかだったらマジで泣きそうになる、そうなんかYouTube って面白い。みんなそれ経験してるんですけども、伸びてる時ってすっごいやる気が出るんですね、でも一旦それ落ち着くんですよね、すっごい伸びてるけど、それは何かって言ったらトレンドに乗ったとか、何かのきっかけがあって伸びるけど、それずっと続くわけじゃないじゃん。続く人もいるのかもしれないよ、 YouTuber の中には。でもある程度いったらそれが落ち着いてちょっとまた下がってくるじゃん、その下がってくる時辛いよねそんなことない？辛い。でも気にしなければいいんですけどね。でもまあみんな気にするでしょ。気にするんですよ。YouTuber はみんなそれ言ってる気がする。なんか人気の YouTuber さんとかもなんかだんだんとちょっと勢いが落ち着いてきて、でちょっと困った顔で疲れたのでしばらくお休みしますとかいう動画を出すと、分かるって思う。そうなの？分かる、その気持ちがね。今は子供向けのスクラッチ、いやロボティファイを楽しみながら学んでます。皆さんは何歳頃からカットされてる？スクラッチ？ Is Scratch the programming thing? The cat? 僕たちもそれ学校でやった。同じ人じゃん。息子のやつだよ。本当だ。じゃあ息子さんスクラッチを使ってるのかな？何歳頃からこういうことにやってたってことですかね。多分。トムは僕もこのスクラッチ。僕学校でこれゲーム作りましたよ。スクラッチ。僕もスクラッチで作った。やってたそうです。よかったと思う？ Yeah, I think it's good. めっちゃいいと思います。
仕組みとかが分かってくる。分かるね。なるほど。しかもそれにハマってんなら、ね、自分からそれ勉強するから、めっちゃいいと思う。頑張ってくださいね。もし YouTuber を職業にしてなかったらどんな仕事を選択していましたか？サッカー選手。全くわからないです。だって僕一回夢見る。だって覚えてる？高校イギリス行くかバルサの頃か。あれイギリスのボーディングスクール行ってたら僕多分 YouTube 今もうやってないよね。やってないし、伸びなかったし、全然別の人生歩んでる気がする。ボーディングスクール1個スペインの南の方にも見に行ったよね。あそこに行っててもね、多分 YouTube 続けられてなか続いったよね。てなかったね、あれは。僕多分マジでわかんないです。建築？ What？ アーキテクト。いや、OK。なんかのデザインとかなってたかも。そうだね。確かに純マインクラフトの建築すごかったからね。YouTube を始めて家族の反応はどうでしたか？特に反応はなかったよね。のでママ投稿しちゃダメとか言ってなかったし。でもなんか学校の成績とかで。でも最初は学校の成績そんな下がんなかったもん。それは後からだし。面白いんじゃないっていう感じだったよね。でも一個面白いのは中2の時に最初に収益が入った時、学校の先生がこれ詐欺っぽいからやめた方がいいんじゃないって言ってた。それは面白かったです。なんかその頃 YouTube からお金が入るってみんな知らなかったんだよね。結構今でも、YouTube はね、YouTuber はどこから収益をもらえるのってよく聞かれる。趣味ではなく仕事だと感じた時はいつですか？動画の最初に話してしまいました。確かにちょっと話したね。高校の半分ぐらいです。僕も顔出しした頃かな。僕は高校卒業した後だね。アンドラに引っ越さなきゃいけなくなった時だと思う頃。そうね、収益がすごい上がってね。税金が高かったからスペインの YouTuber って結構アンドラに引っ越すんですよ、税金対策で。だから僕もダディに朝、アンドラどうって言って、ダディが最悪なアイデアだって言って、次の朝ダディが部屋に入ってきて、やっぱりアンドラいいアイデアだ、今日行こうそうなの？ What the hell？ やばかったよ。その日に行ったのね。引っ越しじゃないでしょ、その日は。見に行ったんだけど。見に行った。そして結局今年はできないから来年、その頃の来年。YouTuber としてビザは取れますか？これ国によると思うけど、大体取れるんじゃない？取れるよね。取れてますね。アンドラも法人してビザ取れたし、ドバイも法人してビザ取れたし、で私も今年多分法人を作ると思う。スペインで。なのでできると思いますよ。先に YouTube をしていたママとパパの影響はどれぐらいあった？いや、私たちの方が後なんですよ。友也と純の方が先に YouTube をやり始めて、で数年後に私がやり始めたのでね。すごくないですか？どれくらい影響抜かされそうだもん。いやそんなことはないね。再生数では抜かされてます。そんなことない。抜かされてる？いやトータルの一個一個の再生数。一個一個はまだかろうじて、でもちょっと頑張らなきゃなと思います。はい。多分数倍ありますよ。いや本当に。でも僕どれ？今日2つの動画すごい見て。やば。ジュンのチャンネルうまくいってんじゃん。見て。Damn. これ何？撮影準備、撮影、編集、公開、週平均作業時間はどのくらいですか？すごいな。週平均作業時間は週平均作業時間。これはちょっと今答えれないな。わかんない。でも撮影準備、撮影、編集、公開までのこの時間。アンドラすごい。アンドラのやつ話してみたら。アンドラに住んでた頃、僕のルーティンは8時ぐらいに起きて、8時半までに、8時半から8時45分までに動画1本撮るの。45分でもう起きた瞬間試合入って、健三とそれか1人で動画撮って、その後
多分20分ぐらいで編集してすぐアップしてた。すっごい。まあでも毎日無編集だったからね、あの頃は。BGM 入れてただけだ。朝起きて1時間以内でアップしてたってこと？まあ1時間1時間半以内。1時間半すごくない？僕1時間半とかまだシャワー取ってないポローンってなってるもん。まあでも試合して話して編集も、あとあの頃僕カットしなくていいようにぶっ続けで話そうとしてたんですよ。目でイージね、メリットとデメリットって何だと思う？ YouTuber の、まあいっぱいあるんじゃない？だってメリットは楽しいし、それに収益も大きいじゃない？時間にすると。でもデメリットはそれがもしかしたら長く続かないかもしれない。例えば会社に入ると、そのまあある程度、でも今はどうかわからないけれども、でも日本の会社って結構まだ安定してると思うんですね。その入っていれば次の月のお給料はもらえる。でも YouTuber って次の月どうなるかわからないんですよね。で例えば今大怪我をして動画を上げれなかったら、もうそれでね沈んじゃうので、それがデメリットかな。そう、デメリットはもう、でもいろいろじゃん。例えば日本だとアパートもレントしにくいんでしょ、 YouTuber だと。あ、そうなの？まあ国によるかもしれない。なんか YouTuber だから、なんかちゃんと仕事じゃないからアパート契約できないとか、あとスタビリティがない。そうだね、ママが言う通りだと思う。一本の動画編集にどの程度の時間をかけますか？はい、順から。2時間以内。もう3時間ぐらいかな。全部合わせて3時間ぐらい。僕は今は自分で編集してないけど、してた頃は30分。まあでも僕10年くらいやってるんですよ、その編集を。で今もまあ一応編集者さんにヘルプしてもらってるんですけど、たまには僕も週に1本ぐらい一人でやってて、でもジュンめっちゃ早いよ編集。10年ぐらいやってるから指がもう慣れてて、あとずっと同じソフト使ってるんですよ。そうだからソニーベガス、今はもうベガスなんですけど、そのソフト使ってて、トムも使い方知らないし、僕それに慣れちゃったから逆にプレミアプロとかいけないの、できない。あ、本当に？だってジュンなんか自分のシーンとかレイヤーとか全部プリセットがある設定してあげて、だから僕がジュンの編集しようとしたら多分できたとしても6時間ぐらい。ジュンはすごい編集が面白いよね。でジュンだけそのソニーベガっていうのを使っていて、私たちベガスで、私たち他の私友也海和はプレミアプロを使ってます。 YouTuber ほとんどプレミアプロじゃない？日本の YouTuber でソニーベガス使ってる人見たことない。ソニーベガス。モチベはどうやって維持してますか？たまに出る数字の伸びる動画を見て、ほーそうだね。でもどうだろう、モチベってそのまあいらないので、だってあるからモチベやりたいって思うのね。だから僕もモチベがある時にやる。はい、じゃあこれね、 YouTuber をやろうとしたきっかけは何ですか？これは子供の頃にゲーム実況めっちゃ見てて、僕もゲーム実況アップしたいなってなってアップして、最初は英語でアップしたけど、ゼロ再生だった。でもそのきっかけは何だったの？これやろうって。マルタの友達と、なんかマルタのアップしてたんですよ、適当な動画をね、なんか30秒ぐらいのマインクラフトの氷の家を TNT で爆発してね、子供5人がその動画どっかにあるかな？あるかな？それはあげたの？そういうのを適当にあげてたんだよ。僕らマルタの友達と遊んでたのね。で、知ってる人いるかもしれないですけど、僕のマインクラフトの名前はファイヤーブレアなんですね。それはマルタの友達のトムの同級生がヘッドブレアってやつだったんですよ。だからそのブレアをなんかパクったみたいな。僕はトム00117っていうユーザー名だったんだけど、YouTube 教えてくれた友達がリチャードっていう名前でユーザー名リッチ00117だったからパクった。じゃあ今リチャードめっちゃ感謝する人じゃん。YouTube 教えてくれたんでしょ。でその人の一緒にアップし始めて、でもまあ一番伸びたのがバルセロナの日本人学校に転校して、マルクと会って、動画投稿開始した。まあ最初は変な動画上げてたけどね、なんか
日本の CM とかアップしてた、適当に。でどの頃からもうマインクラフト結構でも結構最初の方だったでしょ。もう始めて 1ヶ月ぐらいでマインクラフトメインになって、そこからなんか適当動画よりはなんかミニゲームとかハンガーゲームズだ。そこからハンガーゲームズとか別のものを投稿し始めてなんか伸びてた。でもタイミングがめっちゃ良かった。日本の YouTube まだあんま伸びてなかったし、みんなニコニコ結構見てる人か。ニコニコ動画っていうやつ、それでマインクラフトの実況見てたの？日本はまだ YouTube が伸びてなくて、ニコニコとかがあったから、だからチャンスだったの。そのトムとマルクのマイクラ実況をやり始めた時、人がやってる人がいなかったから結構見られたんだよね。で、あとなんか多分僕たちが僕とマルクとジュンとかが伸びたきっかけが、みんななんかマインクラフトでサバイバルとかやってたんだけど、僕たち海外っぽいなんかミニゲームとかやったからなんか違う感じだったんで、日本でミニゲームやってる人いなかったから、なんか知らない人と同じ場所に入ってかくれんぼしたり、人狼ゲームやったり、そういうのがあって海外でそれが流行ってたから動画作ってた感じ、ね、だってあの頃、僕たちのサーバーもあったんだよ、ミニゲームの DJ サーバーって言って。なんかハマチとかいうのを使ってた。それは一番最初だ。なんで覚えてんの？結構覚えてる。いやでもハマチの後にちゃんとアメリカのフィーニックスっていう場所でサーバーを買って、ちゃんとデベロッパーも雇って、そうなんですよ。すごいね。高2とかその中学から、私はもうほんとさっぱりわからないんですけど、そういうのをやって、で自分からそのみたいな MCN に自分で連絡して僕のチャンネルはすごい伸びてるからパートナーにしてくださいって。それで一番最初のやつ？最初だよね。一番最初のやつ。すごいなと。高2の時にマイクラのサーバーを作った。That was pretty fun. 僕建築者でした。潤がマップすべて作って、紙マップメーカーです。僕がいちいち文句言ってたのを覚えてるね。なんか僕はあの頃なんか完璧主義だったのかわかんないけど、ちょっとでも嫌なところがあったら順にマップ変えろ。しかも僕建築できなかったので。でも結構完璧主義っていうのは分かった。なんか今は違うけど、ね、コラボとかした時に汚い言葉とか使う子がいたら、汚い言葉使うなとか言って怒ってたもんね。誰？なんか言ってたよ。Really？ 覚えてない。でなんか私の親戚も智也の YouTube を見るって言って連絡があった時に、智也の言葉遣いが綺麗だから安心して見せれるって言ってたの。それが良かったのかもね。それなんか覚えてる。これはアンチコメントに対する対応はどうしていますか？無視が一番いいです。無視が一番いいです。返事もダメ。そうなの？返事もダメ。なんか私はね、なんか海外言ったんだけど、アンチコメントをするっていう人ってなんかかわいそうな人が実は多いらしいのね。だから自分に楽しみがなくて、でそのアンチコメントをすることがその人にとってその一日の中で一番楽しかったことらしい。何それ？そういうどういうことそれ？なんていうの、もうそれしかすることがないらしいの。でそれを思うと、アンチコメントをすることで私は人をハッピーにできたっていうことで、なんかまあでもアンチコメントにも種類があるけどね。そうね、なんか前向きなアンチコメントだったら聞いてね。ちゃんとなんかこういうところはこうした方がいいですよ、間違ってますよとか、それは別にアンチじゃない。アンチじゃないそれは僕はアンチだと思わない。それはいい。Constructive criticism。Exactly。だけどこの動画クソすぎ消えろみたいな。それはアンチコメントだ。それはアンチコメント。それはもう完全に無視するの。だってプラス1コメントじゃないですか。そう。ならでもコメントありがとうございますって思いながらはは読みながら笑えばいいんですよ。まあでもスパムとか続けてたらもうブロック。それはバンだけど。ブロック無視。まあそんな感じですね。毎回来て鬱陶しかったらブロックするみたいな。報酬、これ報酬だよね。報酬をもらうということは税金も納めますか？はい、もちろんです。もちろんです。例えば私はその YouTube の収益は日本に支払われるんですけども、日本で支払われたとしても住んでるスペインで払うの。
住んでる国に税金を納めなきゃいけないんですね。だから私たちは今スペインに住んでるのでスペインに税金を納めて僕とトモはドバイでございます。で今年の8月までイギリスに住んでたので、私はその今年の8月まではイギリスに税金を納めます。はい。はい。まあ国によってルールがいろいろありますね。スペインは6ヶ月以上いたら僕とジュンもここで払わなきゃいけなくなります。下世話な質問、YouTuber としての最高月収。それは言えない。言えません。はい。普段何時に寝て何時に起きますか？普段なんで僕を見た今。お前こそ僕を見たいな。私は言いますね。お私は毎朝月曜日から金曜日までは6時に起きます。お弁当作らなきゃいけない。でも僕は9時10時に起きます。僕は8時9時に起きるべきです。いい答えだね。だってでもずっとそうだったんでしょ、アンドラの時は8時に起きて9時までに動画を作って、すごいね。だからこういうふうに真面目に働く人って伸びるんじゃない？でこれが伸びるコツなんじゃないの？確かに。じゃあ、真面目にやった方がいいね、これからも。そうですね。子供たくさん産んでよかったですか？よかったです。よくなかったって言ったら怖いな。いや本当に子供はね大変だけれども、やっぱりこうやってたくさん子供がいると楽しいしね、心強いよね。兄弟いっぱいいてよくない？よかった。YouTube 始めて YouTube 始められてどのぐらいで2桁の収益になった？ 2桁って何？10円？10円？99円2桁ってどういう意味なんだろうね。だから20なんちゃら万万かとか何十万とかいうことだよね。だから20万、10万、20万、30万になったのっていつ？覚えてる。智也のことだけど、智也が始めて1ヶ月ぐらい？最初らへん、まあI mean, my first paycheck was 600 euros. でもそれは多分始めてから6ヶ月後だよ。まあでも始めて6ヶ月って言ってもマルタの頃とかはカウントしてない。あの頃は適当だったから、マルクとそのバルセロナでちゃんと始めて2桁になったのが6ヶ月らしいですね。でいっぱい収入に関しての質問があるんですが、収入はちょっと秘密ということです。秘密です。秘密です。でも一つ言いたいのは、YouTuber にとって大事なのは、その収益を全部使うとかじゃなくて、投資しなきゃいけない。そうですね。投資です。先ほども言ったように YouTuber って何が起こって収入がなくなるか不安な、結構安定してない職業なので、その収入が入ってきた時にそれを使うんじゃなくて貯金したりとか投資したりとかしたら方がいいと思う。でも投資って言ってもリスクが高いやつじゃないの。like S&P 何 check it in the ETF bro。 何 ETF かなんかにぶち込めばいい。 ETF とは S&P 500みたいな。インデックスファンド。そう、とかインデックスファンドとか安定したものに、昔に比べて YouTube 全体の投稿数が増えているため、今再生数を稼ぐ有名になる難易度高くなってますよね。高くなってると思います。今僕が YouTube この瞬間から始めろって言われたら多分僕全然成功しないと思います。私もそう思います。でも最近なんかトップ YouTuber 特に海外とかさ、どんどん入れ替わってるくない？まあトップはずっと同じだけど、ミスタービーストとかでしょ、だけどこの人が有名になったとか、この人次すげえめっちゃ増えてるとか、たくさん波があるんですよ。いいアイデアとか、他の人がやってないことをやるのが一番いいと思う。そう結構難しそう。難しいけど簡単に言えるわけじゃないし、僕も何をすればいいか分かんないけど、YouTube をやってる人がめっちゃ増えてるっていうこと。それは増えてるよね。コンペティションは全然激しいと思う。でもなんか隙を狙ったらいいと思います。例えば私のリアリコチャンネルが今ね8年ぐらいやっててまだあるっていうのはなぜかと言ったら、
ちょうど昔は子供チャンネルだったのね、リアとリコとカズが出てるような、なんかその子供たちを中心にブログだったんだけど、でも今はねママとダディを中心の、ちょっと登録者も55歳以上の女性が一番多いのね。55歳以上が多くて、その次に多いのが65歳以上なの。なんかママのおばも見てる、おばさんも見てるぐらい、でちょうどその層を狙った、その層が見るような YouTube があまりなかったの、数年間。じゃあママもパイオニアじゃん。パイオニアじゃないけどそのワンの全部だったんだよね。なのでなんかこういうのがない、そうこういうのがないっていうので始めたら、例えばお友達ののんちゃんっていうのもピラティスの YouTube がなかったの、日本で。でそれで始めたらすごい登録者が伸びたから、そういうなんていうのないところに入ったらいいんじゃないかと思いますね、これから始める方は。カメラは何を使ったら良いのでしょうか？携帯でいいと思います。携帯でいいと思いますね。私も今すごい iPhone とかもね性能がすごいいいので、iPhone 動画すごいよね。すごいと思います。私もほとんど言う iPhone。昔僕なんかブログするために一眼レフとか持ってってたじゃん。だけど、もちろんそっちの方が映像とか綺麗になるし、たまに使うこともあると思うけど、今は僕 GoPro と携帯だもん。街中の映像とかは携帯でこうやって撮って、でしょ。でも歩きながら話すときはもう全部 GoPro だから、本当iPhone とか携帯でいいと思いますね。動画編集は独学ですか？誰かに学びましたか？独学です。写真でそれママ今スクリーンショットでボタンを押そうとしてた。 YouTube のスクショで YouTube 操作しようとしてた独学ですね。私も独学です。別に学校に行く必要ないと思わない、動画編集。プロになる。YouTube で習えますよ。僕もなんか自分で習った。だって独学でしょ。だって今もうリアがやってること言った？言ってない。なんかリアが結構すごいと思ったんだけど、すごいよね。Adobe の After Effects でアニメーション作ってるんですよ。アニメーションを作ってるのを見て、やばと思ったもん。あの二人すごいよね。リアとリコ。絵もうまいし、でアフターだっての僕が編集してた動画とかより全然難しいよね。で本当はね簡単にできるソフトがあるの。キャップカット。キャップカットじゃなくてなんかビデオ、リアが使ってたやつ？リアが欲しがってたのね。でもそれ1週間ですごい高いの。1ヶ月で5ユーロとか6ユーロとかするのね。でそれでそのエフェクトをまたその上に買わなきゃいけないらしいのね。でこれ課金地獄とかってレビューに書いてあったの。だからそれを買うぐらいなら自分で作ったらって言ったのね。でアフターエフェクトを買ってあげたの。アフターエフェクト高くない？学生だから安いの。そうか。すごい安いの。で買ってあげたらYouTube の動画を見ながら自分で編集をし始めて、それがすごい上手なんですよ。なんかロブロックスのキャラクターが、こうなんか音楽に合わせてこう踊って、なんかこう浮いて色もパンパンって変わって、そういうアニメーション作ってるんですよ。で自分で音楽に合わせて動くようにして、そのねポイントでもリアハマってるじゃん今あれ。僕も YouTube あんな感じで最初ハマったんだから、リアもこのままなんかリアこのまま編集すごくなったらアニメーターとかになれるんじゃない？アニメーターとかになれるよね。次のディズニーヒットはリアが作るということですね。 Peter Pan 2。収益はどの通貨で受け取りどの国に税金を納めてますか？ドルだよね全部。リアちょっと今マジでビビった人間がハイハイしてきてる。今日ねお休みにしてもらったの。ママもうそれ早く行ってよ。ごめん言うの忘れてた。家庭教師が今日はないらしいです。そうですね。普通 YouTuber はドルです、そして税金を納める国は住んでる場所だと思います。
大体そうですね。はい。でもまあカレンシーはどこでも選べると思うよ。まあウームに入ってても他のカレンシーでも大丈夫だと思うよ。もちろんもちろん。でもアドセンスでドルから受け取って銀行からで買えるんじゃないの普通は。まあどれでもいいんじゃない？僕なんか間違えてる？ドルだよ。ドルだよね。いやいやいや。まあ基本はドルなんですよ。でアメリカの会社ママがちょっと特別な契約方法をしてるから円ね。いやでも日本人 YouTuber はみんな円でもらってると思うよ。 No、 僕が知ってる実況者は結構ドルでもらってるよ。そのおかげで円安結構得した人いっぱいいる。ドルでもらえて日本の口座でドルをキープして1,2 年間で円が下がったらなるほどなるほど。まあそういうことで、はい、YouTuber に関する質問に答えてみました。まだ他に質問がある方はコメント欄でまた教えてくださいね。はい、はい、でまたこのねともやとじゅんずっとここにいるのでトークをしたいと思うのでこういうことを話してほしいっていうのもあったらまたコメント欄でお知らせください。なんか詳し僕く知りのブログチャンネル登録よろしくお願いします。そうですね。じゅんもブログを頑張ってるので。じゃあ僕のインスタフォローよろしく。そうですね。説明欄に貼ってあります。はい、ツイッターも、あともっと詳しく知りたかったらコメント欄で質問よろしくお願いします。はいでちょっとね言いたかったのがあったの。一ついい？なんかモチベをどうやって上げるかっていうのがあったんですけども、最近思ったのがこうやって YouTube をやっていていろんな人に見てもらえるっていうのがモチベになると思うんですね。この間、先週ビッケブランカさんが来られたんですよ、スペインにコンサートするのに。でその時に偶然サグラダ・ファミリアで会った時にねリアリコチャンネルを見てるって言ってくださってすごい嬉しいじゃない、そしたら頑張っていい動画を作ろうって思うんですよ。思うよね。そういうのとかね、いろんな方と知り合えたりとかこの YouTube を通してで日本に行った時もいろんな方から声かけていただいたりとかそれがモチベになりますね。はいですね。じゃない？思う。いいアンサーですね。初めて日本に行った時そうなった。初めて視聴者の方からたまに見てますって言われてそれが初めての実感だったの。それディズニーランドじゃない？多分ね。僕まだ持ってるんですよ。この動画多分見てないけどね、あの子たちは、初めて視聴者に話しかけられた時、僕も写真撮ったんですよ自分の携帯で、でそれまだ持ってます。ラッキーや。ディズニーランドでしょ。そう、濡れるやつだっけ、濡れるやつの隣のやつから出てきた時に、列で気づかれて「わーっとわージュンさんジュンさん」って言われて、あの時結構話しかけられたよね。そうだっけ、そんな話しかけられたんだよね。でも覚えてるのは最初にリアちゃんリコちゃんって話しかけられて、悲しかった。ジュンがちょっと先越されたんですよ、僕。そうでジュンがツイッターで「僕います」って言ってツイートしてんの。声かけてくださいってね。でそしたらすっごいいっぱい声かけられたよね。でサインを頼まれて、いやいっぱいもっといっぱいだと思う。ね、ということで皆さんこういうのがモチベになるので街で向き返ったら気づかれる、ね、声をかけてあげてください。はい、ということで長くなりましたが、また次の動画でお会いしましょう。 Thank you very much. 3, 2, 1 Adios.